今日は新湊漁協に所属する底引き網の漁船4隻が午前0時に出港し、沖合5キロから10キロ、水深およそ300メートルの地点で漁を行いました。初日の水揚げはオスが600匹、メスが970匹と、オスは去年の半分、メスはほぼ同じ数でした。浜根は GoTo イートなどの影響で需要が増えたことから、オスが去年の2倍、メスが3割増しとなりました。初日の今日は特選タグが付けられる重さ1キロ以上の身が詰まったカニは取れませんでした。それでも初競りで漁協は活気づき、仲買人が次々とカニを競り落としていました。水揚げはまあ例年通りあればいいなと思いますけど、あとはどれだけ需要があるかというところですね。今のコロナ禍の中で、GoTo イートとか GoTo トラベルとかで使ってもらって、いろんな人に、普段なかなか食べるというものではないと思いますけど、機会があればというか、すっげー食べてほしいですね。漁はメスが来年1月20日まで、オスが3月20日まで続き、年末年始に最盛期を迎えます。